まだ時間じゃない。あ、もう終わり？たまたま通ってしまったって感じか。ようだ、ジョー。あたい主演の大舞台もとうとう終わったな。まあ、あなたも、私の期待って役として、それなりに頑張りましたわよね。なんだと、この妖怪ババア。舞台の外でもコテンパンしてやろうか。もうすぐ始まる。なんですって、舞台では脚光の都合上負けて差し上げただけですわ。え、面白い。やるか、この妖怪女。望むとこですわ、このバカザル。ええで、さゆきの番外編や。舞台が終わった開放感ではしゃいでいるな。もう普通の会話レベルだろ、これ。ああ、端から行く。お兄ちゃん、お疲れ様。ありがとうございます。アリス、今日はお客さんが多くて大変だったよ。ねえねえ、アリスもお兄ちゃんと模擬の仕事をやってみたいな。いいんじゃない。うん、辛いぞとか下がりそう。よし、今度一緒にやろうか。本当？わーい、約束だよ、お兄ちゃん。でも、モギリの仕事をしているとき、アリスは舞台に立っているんじゃないか。モギリはスタートやからさ。スタンバイ、まあ、準備は大事か。無理やろ。大丈夫だよ、アリス。瞬間移動できるもん、確かに。おいおい、出番じゃないときにしてくれよ。うん、約束だからね、お兄ちゃん。全員と話したら進む感じかな。深川の一件以来、スミレとカンナの息も合うようになってきました。これも隊長のご指導のおかげですね。転送する？いやー、マリアむずいからな。そんなことないよ。俺はただ当たり前の指揮をしただけさ。無難に位置は上がるか？それは当たり前できるのが素晴らしいことなんですよ。あの二人を仲直りさせるなんて私にはとても無理です。またご謙遜を。さくら。大森さん、今からみんなで今回の舞台の反省会をするんです。さすがだね。今回の舞台はもう大盛況だったし、次は楽しみだよ。次はもう、秋公演ですね。時間が経つのって本当に早いですよね。これだけ。すみれ。ちょい、次回の秋公演は、この神崎すみれ主演の超歌舞伎。蛇女大火炎地獄ですよ。主演来たやんけ。最悪では悪役でしたけど、次は、怪しく美しい蛇女ですわ。見てらっしゃい、カナさん。蛇？お、あ、そっか。お、降りた。あたいその舞台、降りたぞ。タイトルが蛇やもんな。おほほほ。あなたは私の縁物の逃がしませんことよ。下にする？気持ち悪いかな。俺も、有名になりたいよ。おい、あーい、正解。あら、よろしくてよ、しょい。あなたは私の可愛い獲物、もう逃げられませんわよ。ダメ、お兄ちゃんはアリスのよ。スミレなんかにあげないもん。ま、この子様は、せっかく人がアダルトの会を楽しんでいますのに、アダルト。まあまあ。さくらの存在感が、ほんと、薄いよな、初代。どういうつもりで桜大戦ってつけたもんね、桜。ほら。あ、おばいはん、さっきはどうも。いや、俺は大丈夫だけど、コーランこそショックだったんじゃないか。一応、あれ見た上で、見ないとこれならないってことか。正直言うと、そうですわ。あとちょっとで完成やったのに、宴会くんね。ああ、あの時、敗戦さえ間違えなければ悔しいわ。どうとさせたのか。ほら。下か？ほら、元気出せよ。確かにロボットが壊れたのは残念だったけど。やりだって失敗悪さ。でも、そこでくじけていったら前には進めないよ。そんなこと分かっとるわ。月並み。月並みな励まし方。そうやな。悔しんで暇があったら新しい発明をした方がマシや。お前派の言葉で、うちまたやる気が湧いたで。おで、最後。隊長、実はさ、今度の9月7日、あたいの誕生日なんだ。え、そうなのか？獅子座ですな。それじゃちょっと早いけど、お誕生日おめでとう。ありがとうよ、てへ。誕生日人に祝ってもらうなんて今までなかったんだ。え？所属してから祝ってくれてもいいもんじゃないですか。なあ、隊長、あたいって、今度歴史になった、ああ、これ初代でもあったやつだ。20ですね。
ためになるね、大神と。二十歳かな。お、ぴったりだぜ、隊長。あたりの年知ってたのか。まあね。さすが隊長だ。隊員のことはちゃんと分かってるんだ。マリアが10、まだ19ってことなのかな。いや、立派なもんだよ。嬉しいね。やれやれ、誕生日一つでこの舞い上がりをおめでたい人ですわね。いちいち噛みつくの。よーし、あ、無視したかんな。痛いのも無事に終わったことだし、打ち上げの準備をしようぜ。あ、そうか、これから打ち上げだったね。せや、早い話は宴会やからな。思いっきり楽しもうな。いいですわ、みんなで朝まで飲みや歌いの大騒ぎですわ。そうだな。下か真ん中は冷めるよな。酒はダメだぞって。支配人とか誘わんのやってな、そういえば。よし、飲みや歌いの大騒ぎだ。あ、マリアに怒られるのか、これ。さすが勝利ですわ。やはり人生には生き抜きが必要ですものね。そやそや、パーッと行こうで、パーッと。うちの特製の、老酒。違う。なんて言うんだっけ。なんかあったね。もう出せて。ほら、あなたたちはまだ未成年だから、お酒はダメよ。ああ、もうプラマイゼロ。まったく体調の調子に乗って、飲みや歌えとは何ですか。本当なら止めるべきでしょ。すまん。でもお酒はともかくとして、たまには大騒ぎするのもいいに気なのよ。なあ、下がる必要ないやろ。打ち上げをやることは賛成よ。よっしゃ、そうときなら早速準備かかろう。準備はいいけど、場所はどこにしようかしら。楽屋どうや。あそこなら畳もあるし、ゆっくりできるで。いつもどうしとる。食堂なんかな。舞台が終わって楽屋で打ち上げなんて気が利いてるじゃありません。じゃあ、あたいは力の底からテーブル運んでくるよ。それじゃあ、私は料理作るわ。ああ、そうそう。マリアのミニゲーム、このタイミングか。あの、ボルシチ作るやつね。私は何もしないっていうわけにはいけませんわね。楽屋の掃除やったっけ。私は楽屋の片付けと食器の用意をしておきますわ。では、アーリスも炭の手伝いをお願いするね。はーい。で、桜が買い出しな。ほな、うちは内緒の準備をしますわ。しますわか。じゃあ、私は飲み物とおつまみの買い出しに行ってきますね。よし、じゃあ、俺は何をしようかな。桜についてこうとしたら、拒否られるよね。俺も買い出しに付き合うよ、桜くん。一緒に行こうか。まあ、実際荷物とか出るし、大神行った方が良さそうやね。この人数の買い出しやしね。本当ですか？助かります。それがいいかもしれませんね。なんだか夕立が来そうな気配ですし。あ、これで断れるやつか。え、夕立ですか？ あの大神さん、私やっぱり一人で行きます。え、急にどうしたんだい？だって夕立が来たら、私きっと、いえ、なんでもありません。雷のやつな。それじゃあ私行ってきますね。ゴロゴロするだけでもダメなんかね。なんやろ、桜はん。大後で行ってしもうた。変な感じやな。あたいたちは準備を進めとこうぜ。じゃ、みんな解散だ。ここまたフリーかな。さて、俺もみんなの手伝いをするか。ぽいね。こんなとこで誰おるん。サボっとるやん、テラスなの。ツバキ。こいつよく合うな。あ、お前さん、いい天気ですね。いや、椿さん、売店の片付けはもう終わったのかい？はい、完璧ですよ。これで心気なくお休みをもらいます。ああ、本当にいい天気。私、夏の日差しって大好きなんですよ。だからそのそばかすが出てくるんやぞ。メラニー、椿ちゃん。あ、珍しい。かわいいな。やっぱり椿さんの胸ぐらいが。ド変態やな。いい感じだよな。言うほど、ないよな。おもさん、なんだか目がやらしいですよ。バレとるやん。いや、その、もうあんまり見ないでくださいね。もう受け入れとるやん。へえ。こう見るのも初めてかもな。この髪型、いつも元気な椿ちゃんによく似合ってるね。えへ、動きやすいですし、あたりも気に入ってるんです。ショートヘアですな。かすみさんみたいな長い髪も憧れますけど、こっちの方が私らしいかな。
長い髪の椿を見てみたいね。うん、そうだね。椿さんはその髪型が一番だよ。で、見てみても椿さん元気いっぱいだな。なんかもうヒロインになってないか。大丈夫？これから西遊記の打ち上げをするんだけど、椿ちゃんも来ないかい？え、そうなんですか？あら、いやいや、飯いくつとったん？縁側ら亭のやつ。どうしたんだい？これからかすみちゃんとゆりさんと、レンガかな？レンガ亭に行こう。やっと予約が取れたので、みんな楽しみにしてたんです。先に行ってくれたら、レンガ亭に行く日をずらして打ち上げに参加したのに。こんな日中やから後で参加してもいいんじゃない？いい？あとがキモいかな。めちゃくちゃ気持ち悪いな、これ。そんなに俺と一緒がいいのかい？え、別にそんなんじゃ。始まる。本当にそうじゃないですよ。だってみんなで喋っても楽しいじゃないですか。かわされた。いい？そうなの？そうですよ。何だと思ったんです、思ってたんですか？それが絡まらしてたのかな。上目だけで喋っとるの。つばきちゃん、レンガ亭っていつから行くんだい？もうそろそろですよ。かすみさん、ゆみさんの準備ができたらすぐです。私なんて楽しみだから、さっさとバイトの片付け終わらせちゃいましたもの。いつもめっちゃ残業してんのに。あは、さすがつばきちゃんだね。もう私のこと、食いしん坊だと思ってるんじゃないでしょうね。そんなことないよ。あ、そろそろ行かなきゃ。お前さん、打ち上げ楽しんでくださいね。よく見たらちょっと曇っとるか、上の方。ここまで細かくやってるかな。スキップしながら、つばきちゃんは可愛いな。さて、俺もそろそろ行くか。じゃあ、図書室のイベントで、これ連続、マリアじゃねえ。あ、お前さん、いかがしましたか？出しましたか？いや、打ち上げの準備でね、ちょっと寄っただけだよ。あ、そうですか。打ち上げのことを知っていれば、そちらに参加したんですけど。いや、朝まで騒ぐって言っとるから、いつでも来ていいぞ。レンガ亭の予約の日と重なってしまって、申し訳ありませんでした。こっちはそっちで朝までやる気なんかな。それじゃあ、来れんけど。打ち上げはまたやればいいさ。今度はみんなで大宴会をしようね。はい、そうですね。その時はぜひ参加いたします。この桜じゃない。かすみ好き。それで、かすみくんは図書室で何をしてたんだい？いえ、明日からは休み、自宅で本を読もうと思いまして、選んでいたんです。勝手に持ってっていいんだ。明日いいね。全員を誘っていく。それより、遊びに行かないか。部屋で本を読んでいるより楽しいと思うけど。なんなん？言い方が悪かったな、今の。本が好きなんです。別に遊びに行けないから本を読むわけではありません。あ、いや、そういうつもりで言ったわけでは。だくそ。ただ、俺はかすみきと一緒に遊びに行きたかっただけで。え？あ、ワンチャンある？あ、すいませんでした。早とちりしてしまって。リカバリー行きそう。いや、俺こそ誤解されることを言ってしまって。いい感じ。それでは私はもう行きますね。打ち上げ楽しんで。おい、もうちょっと続けてもよかったやろ。本か、久しぶりに読んでみるか。で、そろそろ打ち上げの準備をしに行くか。楽屋行けば、あ、マリアのとこ行くか。ボルシチ。またコマンドかなんかのやつあるかな。エプロン Y。隊長、準備の方は進んでいますか？マリアは打ち上げ用の料理を作っているんだっけ？ええ、でも人数分作るのは結構大変ですね。手伝います。まあ、まだコマンドのやつかな。マリア、よかったら手伝おうか。本当ですか？手伝ってもらえばとても助かります。俺の料理の腕なんてたかが知れているけどね。お役に立てるなら喜んで。ありがとうございます。お料理の仕方は私が教えますから安心してください。マリア、俺は何を作ればいいんだい？一緒だ。これはボルシチという料理を作ってもらうつもりなんですけど、ロシアのシチューやね。パンの方、一番下の選択肢がピロ式のやつ。さすが隊長、よくご存知ですね。
でも本物は見たことも食べたこともないんだ。どんなシチューができるか、出来上がるのか楽しみですね。ビーフシチューになるんかね、茶色のイメージあるから。では早速始めましょう。私はピロシキというロシアのパン料理を作りますから。え、話が違うよ。マリアが作り方を教えてくれるんじゃないのかい？もちろん教えますよ。私はピロシコを作りながら体調の方も手伝いますから。何せ大人数分の料理ですから手分けしてやりませんと。これはそうだか、失敗しなければいいけど。失敗してもいいじゃないですか。みんな体調の手作り料理が食べれるなら喜びます。いや大事やろ、味付けとか。下手したらクエンレベルが登場するからな。では隊長、頑張って美味しい料理を作りましょう。あ、このタイプ。まず切る。コマンドやろうな。あ、全部見せといてや。はい。いや、マリア、好感度ガチで下やから、ちょっとこれはしっかり決めたいね。次。次は？これはミニゲームと一緒の流れかな。味付け、そうそう、これ覚えるの大変なのよ。ケチャップ。ケチャップなんだ。ケチャップ。おぉ。これやっぱりケチャップ入れた方がいいよな。あ、隠し味とかある可能性あったかね。ふんふんふん。あ、かわいいな。ワインビネガー。ワインビネガー中火。火加減は中火と。こういうことやろ？これぐらいでいいのかな？どうですか？うまくできてますか？うん、順調そうですね。火加減は調整した後は煮込むだけです。お皿を持ってきますから、火を止める。あ、わかった。鍋を見せたらいいんだよね。火を止める。おろしはちょっと長めに煮込むのがポイントなんですよ。どういう調整の仕方？あれか、洗濯、あー。長めじっくりと蒸らす。蒸らす。よし、火を止めてじっくりと蒸らすか。この一手間が重要なんだよな。何をしてんの、ボルシチの。正解ではありそう。お待たせしました。いいお皿が見つかる。どこ行ってきたん。ここ以外にお皿って存在してんだ。あ、もう完成ですね。どれどれ、美味しい。具の大きさも火加減も申し分なしです。100点かこれ。ジャガイモにも味がよく染み込んでいて。なるほど、火を止めた後に少し蒸らしたんで。わかる、勉強になりました。今度は私にお料理を教えてくださいね。あ、一応他の料理から応用したってことか。ピロシキ、おぼろしも私の故郷であるロシアの料理なんです。隊長とそしてみんなにも一度食べてもらいたくて今日作ってみました。じゃあ自分で作れ。珍しい料理だからみんなも喜んでくれると思うよ。隊長のおかげで美味しい料理になりました。ありがとうございました。それでは私は厨房の片付けがありますので、隊長は他のみんなの手伝いを。ああ、わかった。それじゃあまた後で。誰だ、あん、お兄ちゃんだ。ねえねえ、アリス一緒に打ち上げの準備をしない？アリスは何の準備をしているんだい？楽屋よね。お皿とかコップとかいろんなものを楽屋に運ぶの。あのね、スミレが準備して、またミニゲームっぽいやつ。メモしてくれたんだ。ちょうどメモが2枚あるから、アリスお兄ちゃんで半分こしようよ。やりますか。近いけば缶の折るやつやよね。あの、備品庫みたいなところのやつ。了解。じゃあ俺は自分のメモに書いてあるものを準備すればいいんだね。うん、全部見つけたら楽屋に持ってきてね。はい、これかメモ。じゃあお願いね、お兄ちゃん。楽しやがってこいつ。何何、コップ、ナイフ、マッチ。あ、コップ、ナイフ、マッチ。厨房か食堂に行けば全部見つかりそうだな。あ、そうそう、お兄ちゃん。うわ、びっくりした。なんだよアリス、手伝ってくれ。なんなん急に。アリスとっても嬉しいよ。ありがとうお兄ちゃん。全部正解した後のあれじゃないの。上がるのって。あ、はい、走って行っちゃった。さて、早速棚を置いたものを探すことにするか。効率悪いな。コップなんても絶対厨房やろ。あ、隊長、先ほどありがとうございました。
こちらこそ楽しかったよ。ところで打ち上げに必要なものを取りに来たんだけど、コップにナイフ、あとはマッチを持ってくるように頼まれたんだ。それだったらここに全部あると、あると思いますよ。ちょっと待ってくださいね。一発で済む。はい、コップとナイフがありました。マッチはい、あとはマッチですね。これはコンロのところにあったかしら。ある？はい、ありました。どうぞ隊長。あったわ。ありがとう、助かったよ。どういたしまして。料理ができるのを楽しみにしていてくださいね。先にマリアの下り片付けといたからうまくいったんかね。え、終わったよね。アリス終わったよ。いやあ、すみれくんにアリス、準備の方はどうだい？めっちゃ片付けするやん。うん、もう少しだよ。片付けの方もだいぶ終わりましたわ。はい、アリス、頼まれたものを持ってきたよ。コップ、ナイフ、また上がっていく。さすがお兄ちゃん、持ってくるの早いね。お兄ちゃんが半分やってくれたおかげで、アリスのお仕事もう終わっちゃった。おい、あまりアリスは、そう。明らかに楽させたわ。甘やかしてはいけませんわよ。あら、しょい。私の形の仕事を手伝って、全員の手伝うのか。任せとけ。任せとけ。片付けとかの雑用は得意だぞ。さすが、日頃もぎりで鍛えてるだけありますわね。それでは、その辺に転がっている小道具類を元あったところに戻してきてください。これも初代だったな。了解。まずこの剣とか小道具を持っていくか。うん。これは第七天狗の時の小道具ですわね。剣と盾が、盾と王冠ですわ。何、昔からは出しっぱなしな。ずら。これも第七天狗の時の小道具ですわ。メイド役のコーラの活躍ですわ。どこに戻せばいいんだろう。隣やろ。駅に使ったものだから、衣装部屋とか大道具部屋とかじゃないかしら。なるほど。じゃあ、また後で。よろしくお願いしますわ。ワンチャン風呂場。本当にこのタイミングで風呂入る人がおらんか。あれしかねえ。医務室で誰だ？おゆり。どうしたのお前さん。お風呂にでも入りに来たの。いや、ちょっと様子を見に来ただけだよ。今割り？今？なんだ、てっきり私のお風呂を覗きに来たかと思ったわ。い、そんなことない。時間ずらしたら入り出すかな。それゆりくんはお風呂場で何をしてるんだい？風呂入り、え？お前さんがお風呂を覗けないように警報装置を設置した。警報装置。いよいよ通報されたか？すよ、何そんなに動揺してるの？いや、なんでもないです。前科がありまくるからな。私たちさんに明日からお休みになるから、お前さんも寂しくなるでしょ。え？真ん中か？それなら俺も休もうかな。ゆりくんのいない天気なんてつまんないもんな。無難に位置は上がるやろ。何言ってんだよ。そんなことできるわけないでしょ。でも、しょうがないわね。たまに遊びに来てあげるわ。それでいいでしょ。結構長期休暇なのか。ゆりくん。本当にお前さん、私がいないと何もできないんだから。で方向に好かれとるな。しょうがない人、もっと司会しないとダメ。もうよい。彼女やん。ああ、分かった。さて、それじゃ私はもう行くわ。かすみさんたちとレンガ亭に行く約束をしているからね。それじゃ、しっかりね、おもさん。あやめさんの言い方。風呂入らんのかい。ゆりくんたちがいなくなると手劇も寂しくなるな。さてと、打ち上げの準備をするか。後付き。この医務室ってあれなん？普段あんま人がないよね。あやめさん。こんなところで何をしてるんですか？少し頭が痛くて、そろそろ。前兆が出てきたか。お薬を飲んでも痛みは引かないから、ちょっと検診をと思って。メディカルチェックみたいな機会あるんか？大丈夫ですか？最近忙しかったから疲れが出たんじゃないですか？ありがとう。報告書を書くのに本を詰めすぎてかしらね。手伝ってやるっつったのに。あやめさん。いいね、下これ。鳥の体じゃないんですから。子供おるんかいっていう。あ、それが旦那さんか？
あやめさんはもう一人のカラちゃんじゃないんですか。どういう意味に捉えられるか。何お前すんのそれって。思うメスの顔している。結構刺さってきたぞ。はい、私はみんなのお母さんみたいだって。おう、かわしていくね。いい、もうみんなとはそんなに年は離れていないのよ。そう、24やからね。ああ、そういう意味じゃなかったんですけど。返信結果では問題はないみたいだし、気のせいかもしれないわ。心配かけちゃったわね。それじゃあ私は保護者があるから。ここで書けば。涼しそうやけど。あやさん、なんだか辛そうだったな。力になれればいいんだ。じゃあ、片付けして、楽屋と大道具部屋やよね。カツラ置いてと。残った小物は大道具部屋だな。さて行くか。大道具部屋。この辺なんか初代やったら分割しとったよね。舞台の裏と。で、横のちっちゃい部屋。剣と王冠と盾を置いてと。ほんと追加されていくの細かいね。さて終わったな。逆のところへ戻ろう。スミレの交換度もしっかり開けてかんなんしんねんな。いや、すべきであり、準備の方はどうだい。こいつらもう終わりやろ。うん、もう少しだよ。片付けの方もだいぶ終わりましたわ。やりやり、やっと終わったよ。え、あとは宴会を待つばかりですわね。おい、他の方の様子を見てきてください。お、スミレ上がらんのかい。わかった、そう。いい、上がらねえんだ。じゃあ、ファンなんて、まあ、時間経過でも終わると思うけど。カンナんとこ行ったら、アイリスが出てきて、あの、ワープさせてくれるやつやる。両隊長、いいとこに来たな。実はここから楽屋までテーブル運ぶんだけど、さすがにあたり一人で運ぶには重くってさ。頑張って。真ん中いいな。よかったら手伝おうか。本当か？助かるよ。こういう時は男は役に立つよな。腕力噛んだのがあるやろ。だってあの柱止めとったんやから。大ゴミでギリアウトやったやつ。よし、じゃあ持ち上げるぞ。せーの。よいしょ。よーし、気をつけていくぞ。机運ぶ時はもう、あの体勢一番嫌やわ。噛んだ、大丈夫か？ないか。あったら大丈夫だよ。体調こそ大丈夫か？階段とかきついやろ。さすがカンナ、こんな重いテーブルも、でも、タオルソース変えてないぞ。あ、お兄ちゃんだ。そのテーブル重そうだね、そうそうそう。超能力で運んでくれるやつ。いやアイリス。お兄ちゃん、アイリスが手伝ってあげようか？お願いします。頼む。カンナ落ちるか、これ。なんだよ、だらしねえな。これぐらいで根を上げるなんてよ。ほんと、お兄ちゃんはアイリスにしかダメなんだから。じゃ、行くよ。えい。一瞬なんだよ。あ。テーブルが消えた？崖屋に瞬間移動させといたよ。ね、楽ちんでしょ？さすがアリス。これは引き取るときには欠かせない人材だな。距離とか限られてそうやけどね。10メートルぐらいのあれかね。よし、これでテーブルの準備できた。元から真ん中に置いとけば、ちょうどいいサイズやし。えへ、アリスも頑張ったんだよ。もういい時間だし、そうそう、みんなの準備も終わる頃だろう。じゃあ、みんなが来るまでここで待ってようよ。ね、お兄ちゃん。あ、そうだね。今から手伝いに行ってもしょうがないんだろうからね。あ、そういえば、買い出しに行った桜くんはもう帰ってきてるもんね。まだだよ。早く帰ってこないと、打ち上げ始まっちゃうのにね。桜くん、随分遅いな。どうしたんだろう。普通に荷物多いんやろ。だけど人数分用意するって大変やぞ。なんかいつもやらんパターンでセーブいったな。大概戦闘前とかなんですけどね。やってますな、コーラン隠しゲー。おみ足が素晴らしい。隊長、遅いじゃん。水。ごつい鶏肉食っとるの。まったく、これだからお行儀の悪い人は困りますわ。ちゃんと、花とスミレが隣同士ってのがいいね。ちゃんと回っとるか。えでどうなってんのその皿回し。浮いてない？隊長、どうや、これと大陸4000の秘技。はい。
こんなこともあろうかと練習しておいたんや。それもう一丁。拍手で一緒。笑いを取りに行くってなんだ。おお、すごいぞコーラン。いつまでそんな芸を。コーラン、後で体なんて皿も追加して差し上げるわよ。ああ、そういうのもできるってことか。大概なんかこういうのってなんか専用の皿でやってるよね。皿の底の方がなんか棒差しやすいようになってるやつ。ねえねえコーラン、コップとか回してみてよ。口の方すごくないか、そのなんか調味料入れみたいなのっけとんの。思い切って鍋に挑戦してみるのどうだ。よっしゃ、鍋でも鉄砲でも何でも回してるわ。どんどん持ってきや。本当にいける。みんな羽目を外すのはいいけど、明日に引きずってはダメよ。まあまあ、せっかくの打ち上げなんだし、パーッと行こうよ。パーッと、はいはい。さくらは依然として来ないと。それにしても夏小屋のさやきの配役どうしても納得できませんわ。はあ、今更今更終わったタイミングで、なんで私が鬼役の役なんですの。鬼女か。一番ハマっとたやないの。最前列の子供なんかワンワン泣いとったで。何かおっしゃって。別にうち何も言ってへんで。みんなちゃんと仲良くなったな。あ、しかしこんな話で盛り上がるのも打ち上げならではだからな。お兄ちゃんあんして。はい、あん。超能力で運んどるんかな。えへ、じゃあ次はジュース取ってあげるね。あれ出たか。あれジュースがないよ。こっちも品切れや。そっか、さくらはん買ってくるはずやったんや。相当遅いんやな。準備かつ宴会も先に始めて、それでも帰ってこんってどういうこと。しかしさくらのやつ遅いな。お化けにでもあったんじゃないだろうな。あー、来ましたよ。確かに心配ね。あら、外昼間は天気あったんやけどね、雨が降り始めてるわ。夕立ですわね。この雨のせいで遅れているんじゃなくて、今降ってきた感じやけど。お化けか。ああ、それもやるやね。巨大なやつ。さあ、いいこと思いついたぜ。みんなでお化けの格好してさくらはんを驚かすんや。この机のシーツみたいなの使っとったよね。さくらはんがびっくりしたところで、はい、ごめんってな感じや。打ち上げの影響やな。だいぶいついなくコーラがノリノリやな。いいね、やろやろ。なかなか面白い余興になりそうだ。マリア怒りそう。わーい、やろうやろう。アイリスお化けやる。アイリスもう超能力でなんぼでもなんかいろんなことやりそうやけど。隊長も結構好きやね。まあ宴会はちょっとはめ外すくらいでちょうどええんや。桜が怒らなければいいんだけど。まあその時はみんなでごめんって謝ろうぜ。あくまで余興だし。仕方がない人たちですわね。まったく。よし、ほら準備開始や。このテーブルクロスを使おうて。そうでかお化けの心も一緒やね。よし、これで穴開けるやつ。穴開けていいんかそれ。ほな明かりを消すで。この立ち方もだいたい一緒やね。アイリス後ろでおるのかわいいな。あ、でかいのカンナか。まだ雨が降ってますわね。アイリスなんだかドキドキしてきちゃった。マリアとか大神は参加しないのか。ん？サクラが帰ってきてよや。コーラの眼鏡の光り方どうなってんのそれ。はあ、すっかり遅くなっちゃった。まだやで、サクラがドアを開けるまで待つんや。しっかり引きつけて。あの、サクラです。遅くなりました。扉から漏れる光とかでなんか、あれ？どこ行ったんみたいな、ならんこれ。うふ、良いですわ。激しすぎる。あ、雷？中庭に落ちたレベルやろ、こんなもん。あれ、さくらくん、部屋に入ってないのに、何の驚いたんだ？このまま助けに行くわな。あれにもさくらがメインの場やしね。さくらくん、どうした？大丈夫か？で、あ、それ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 。もうしっかりリニューアルしてある。うん、もう子供の怯え方。カニーヤ、
あんたがこないに怖がるとは思ってもみいひんかった。おへそ取られちゃうってやつ。雷様に おへそ取られちゃう。俺そのまま捕まわしてる感じがするな。はあ？あの初代の方。さくら、あなた。俺が苦手なんよな。たけしアナウンス。大神将尉、大神将尉、米田長官がお呼びです。でもこのタイミングやったかも。司令室までお越しください。何の用事あったっけ？で、このタイミングで敵も来るよな。くそ、よりによってこの時に。隊長、米田長官がお呼びです。地下司令室へ行ってください。しかも地下ないよな。上でいいかな。下選択したらなんか桜上がる感じはせんけど。わかった。あとは頼む。それにしても、雷様が怖いなんて、よく後部で戦えますこと。いじるいじるな。アイリスだって雷様怖いもん。桜は、よっぽど幼い頃に怖い思いをしてるんだな。カンナは察しがいい。大体トラウマって子供の時はもう戦闘に、いや、壁崩れるイベントやってから戦闘